数式パズル、意外と正解できない点パズル、おまけ問題付きです。では始めましょう。以下の4つの数字と算数記号を使ってイコール10になるようにしてください。順番は入れ替えても OK ですが、算数の範囲内で解いてください。では解説をします。正解は上のようにします。実際に計算してみます。まず割り算を分数にして、分配法則で括弧を外します。あとは計算すると10になりました。上のように8は前でかけても OK です。おまけ問題です。14と足す引く割るかけるを用いて24を作成してください。順番は入れ替えても OK です。この問題が解けた方はコメントをお待ちしております。なお他の動画でこの問題の解説をしていますので、終了画面または概要欄の URL からご覧になってください。